ハラハラキュートな秘密のおじかわコメディ、おじさんは可愛いものがお好き。おじ課長は可愛いものでモチベを上げる。おじ光孝40歳、現在一時的に甥と二人暮らし。可愛いもの好きということを隠して生活しています。おじさん、行ってらっしゃい。今のところなんとかやっていけてるが、やはり老いとはいえ、二人暮らしは生活に緊張感があって疲れるな。だってバレたら。おじさん、幼児趣味拡散。今日はぬいぐるみをしっかりと片付けてきた。久々の一人暮らしで気が緩んでたな。気を引き締め直さなくては。必要のないものを会社に持ってくるな。おじ課長、おはようございます。おはよう。何かあったのか。ほら、ワンレンメガネのいつものヒステリーですよ。ワンレンメガネとは、うちの課に何かと突っかかってくる隣の課のナルト課長のことである。聞こえてるぞ。そもそもなんだ、いい年をしてそんな子供みたいなものを持って。課長。あ、そうそう、おじ課長、木場くんから電車遅延の連絡が。ああ、わかった。隣の課に口を出して申し訳ないが、見てみろ、もっと早く家を出ていれば免れたであろう遅刻、目上の者に対する部下の暴言、業績もうちより下、すべては気が緩むような幼稚なものを仕事場に持ち込んでいるからだ。な、こいつはいつもこんな風にピリピリして疲れないのかね。仕事に可愛さなど不要、悪影響を及ぼすだけだ。昔はもうちょっと可愛いか。年が近いからといって慣れ合う気はありませんので。変わらんか。先ほど部下が不適切な発言をしたことは謝る。申し訳ない。おじ課長。しかし言葉を返すようだが、木場は電車遅延で出社が遅れていてもまだ始業時間前だ。彼女たちだって毎日しっかり仕事をこなしてくれている。確かに数字で見るとそちらの課の方が業績は上、それは認める。年間通せばうちのが上だけどね。だがこれら可愛いものが原因だろうか、俺はむしろ仕事の能率が上がっていると思っている。確かにゲームなど明らかに仕事の邪魔となるものは困るが、これぐらいであればうちの課では構わない。仕事のモチベーションも上がるだろうしな。ちなみに俺は上がる。課長。だから自分も可愛いものを持ち歩いていると。俺のパグ太郎キーホルダー。なぜそれをいつもカバンの奥にしまっているはずなのに。あの時落としたか。なるほどなるほど、部下をかばうふりをしておじ課長は自分がこの仕事場に不必要なおもちゃを持ってきたいだけなんですね。何おもちゃ。がっかりしましたよ、おじ課長。え、なんか出てきた。終わったな。幼女趣味だって。やだ変態。左遷決定。しかしいい年をした大人のあなたがあんな幼稚なものを好むとはね。言い訳はしないんだな、おじさん。入社時期が近いというだけで当時から何かと比べられ続けてきたが、おじ課長、これで勝ったぞ。遅れるかと思ったけど、キバ君ギリギリセーフ。あれ、この状況どうすればいい。たまたまカバンに入ってたと言い訳してみるか。だが昔と同じ過ちは犯したくない。もらい物で好きでつけてるわけじゃない。おじ課長。キバ、それ俺があげたやつじゃないっすか。なんだと。わざわざつけてくれてたなんて、さすが部下思いの課長。ちょっと待ってくれ、木場君、君が。そうっす、そうっす。
地方土産とジュースのおまけ。俺いらなかったんで。あんた不用品をおじ課長に。だってもらってくれるって言うから。おじ課長、こんな部下でも大事にされるなんて。こんなって、てっきり人に言えない趣味をお持ちかと。そういえば小さな甥っ子さんいますしね。キャラクターに詳しそう。あれ、メイじゃなかった？やだ課長、子守してるんですか？優しい。ああ、そうだった、騎馬にもらったのすっかり忘れていた。嘘は言ってない。え、少女趣味って話じゃ。小さい子供の面倒を見てるって。あと部下を思ってとか。それうちの上司も見習ってほしい。なんかあの人、人のカバンを漁ったって。違う、うわ最悪。とにかく誤解を招くようなものは持ってこないでほしいですね。では始業時間ですので。はあ、なんとか切り抜けたようだが。おじ課長の期待に応えましょう。ウェイ。ああ罪悪感。しかし騒ぎが小さく済んでよかった。キバ、今度焼肉を追ってやるからな。あ、うちは持ち込み禁止だからな。今日一日長かった。こんな日は早く帰って癒されたい。パグ太郎の触り心地、相変わらず最高なんだよな。他のぬいぐるみとはまた違うっていうか。そういえばもうすぐ期間限定でカフェがオープンするって聞いたな。いつか行きたい。新作グッズも発売だとメルマガに書いてあった。確かルームセットとかなんとか。買えないが見たい。あ、でもいるんだった。ん？お疲れ様です、ナルト君。今日はやってくれたなと言いたいところだが、見られて困るものを持ってきた俺が悪いんだよな。分かってる。では。あ、ナルト君、少しは緩めてやった方がいいんじゃないか。あれじゃ部下が萎縮してしまうだろう。あんな程度で萎縮しては社会人としてやっていけませんよ。そもそもいい年してあんな幼稚なものが好きとか理解できませんね。だから正直、あなたがあんなものをお持ちだなんて驚きました。まあな、いい年した独身男のカバンからパグ太郎が出てくるなんて思わないよな。子供が持ち歩くのは構いません。そのために作られたようなキャラクターでしょうし。しかし大人が会社に不必要なおもちゃを持ち込むというのはね。大人子供ということは関係ないんじゃないか。ん？うーよしよしよし。あっ。猫がいいならキャラグッズだっていいじゃないかと言いたいが我慢。動物はいいんです、実在してますからね。心の声聞かれた。慣れてるな。うちの課というか俺に突っかかってきてる気がするな。俺なんかしたかな。あの横柄メガネと一緒なんて寛容な。さすがおじ課長。可愛いもの大好きとは言えないおじ課長、これからもバレずにエンジョイできるのか。続きはコミックスで。